次の文章はジェームズ・アレンの朝に思い夜に顧みるの中のものです。31日夜の箇所です。では読みます。強欲、憎悪、邪気を心に寄せつけぬ者は死後も安らかで至福である。敵意の影をわずかばかりも残さず、世界をどこまでも広い慈愛で見つめる者は心の奥底でこの祈りをゆっくりと吐き出すことができる。生きとし生ける者皆に平穏があるように分け隔てなく。このようなものは誰にも奪えない幸せな結末を迎える。なぜならばこれこそまさに人生の完成、満ち足りた安らぎ、全く幸せの成就なのである。